君の脳に直接届く妄想のプライムです。さあ、鳴神学園七不思議続きをやっていきましょう。で今回というか前回ね、6週目が一瞬で終わってしまったわけなんですけども、この特別シナリオやっていきたいと思います。僕も完全に当たり前ですけど初見なのですんごい楽しみにしてました。これを出したくて、でも配信契約とかのあれでね、3週までとかだとできないなって思ったり、5週目だとできないなとか、そういうのがあったりした中での秘密。緊張する。なんか楽しいね、あはははは。うん、楽しいね、あはははは。あのね、内緒の話を教えてあげようか。うん、教えて。あのね、ごしょ。え、本当なの？うん、いいかい。これは二人だけの秘密だからね。うん、二人だけの秘密だね。約束だ。じゃあ、指切りしよう。うん、指切りしよう。指切り現場、嘘ついたら針千本の末、指切った。あはははは。あはははは。子供たちが無邪気に笑い合っている。楽しそうだな。懐かしい。ああやって子供たちは秘密を共有する。人間は誰もが秘密を持っている。そして、大人になればなるほど、その秘密はぐっと飲み込んで、胸の奥にしまい込む。まあ確かにそうですね。でも秘密は人に伝播することで秘密ではなくなる。誰も知らないところで悪魔が微笑み、秘密は一人でに転がり始める。もし人に話さず飲み込んだとしても、どこからか現れた悪魔がそっと手を添えることで、隠したはずの秘密は一人でに転がり始める。そしていつの日か、誰の目にも隠せない大きな塊となって止められなくなる。それが秘密というものだ。あはははは。あはははは。翌日、近くの川で一人の子供の遺体が見つかった。え？なんで？お、鳴神学園七不思議秘密。専用タイトル画面や。こんにちは。僕の名前は坂上修一。この鳴神学園高等部に通っている1年生です。実を言うとおかしな手紙をもらったんです。ある日、教室の僕の机の中に入っていたのです。差出人ですが、思い当たる人がいません。それで僕は迷っています。そこで、僕がどうするべきか、あなたに相談したいと思いました。まずはその手紙をお見せしますので、読んでみてはいただけませんか。おはようございます。私はあなたのファンです。なので失礼かと思いましたが、こっそりとあなたのことを陰から見守らせていただきました。お邪魔にならないように、そして気づかれないように、少しでもあなたのそばにいたくて、このような行為に出てしまった私のこと、許していただけますよね。あなたなら許してくれるはずです。ええ。あ、ええ、許してくれるに決まっています。なぜなら私は見てしまったのですから、あなたの秘密を。坂上くん、あなたが人に言えないような秘密を抱えていることを、私は知ってしまったのです。まさかあなたが、あのような人間だとは思いもよりませんでした。でもそれが逆に私の心に火をつけたのも事実です。ええ、私はあなたの秘密を知って嫌悪するよりもむしろ引きつけられたのです。まるで食虫花の匂いに呼び寄せられるスズムシの羽虫のように、ハムシか。それでは本題に入りましょう。本題は直接会ってお話ししたいと思います。とても手紙では話せません。証拠を残したくないという思いもあります。だから直接会ってお話しさせてください。来てくれますよね。来ないとどうなるか。それは言わなくてもわかりますよね。安心してください。私はあなたの敵ではありませんから。今週の金曜日の放課後、保健室で待っています。いかがですか？君の悪い手紙じゃありませんか？秘密ですか？僕には秘密なんてありませんよ。どこにでもいる普通の高校生ですから。だから余計に怖いんです。言ったらどうなってしまうのか。これは何かの罠ではないのか。それに保健室ですよ。普通保健室なんて待ち合わせの場所に選びますか。何か意味があるのでしょうか。逆に行かないとどうなってしまうのか。どうなるか。言わなくてもわかるっていうのは脅し文句ですよね。あなたの意見を聞かせてください。お願いします。はい。というわけでここに関しては行くべきだを選びます。やはり行くべきですよね、保健室。
でも何も考えずに指示された時間に出向いていくのもあまりに芸がないというか、何も考えていないような気がしませんか。だとしたら先手を打つのが一番です。指定された金曜日、放課後ではなく朝から保健室にいて相手を待ってればいいと思います。うちの学校の保健室は大きいですからね。体を休ませるベッドも10台以上あるんですよ。ちょっとした病院ですよね。まあそれだけ保健室を利用する生徒も多いのですが、うちの学校の噂を知っている人ならば納得してもらえるでしょう。鳴神学園はそんな学校です。なんか坂上くんのキャラが出てきてるのがちょっと面白いですね。約束の金曜日がやってきました。僕は一次元目の途中に気分が優れないことを先生に伝え、保健室を利用させてもらう許可を得ました。保健室をノックしました。すると中から、どうしたのという女性の声が聞こえてきました。失礼します。僕はそう言って、ドアを開け一礼しました。中には白衣を着た一人の女医さんが何かのレポートに目を走らせていました。葛城先生です。先生はレポートから視線を外し、僕に向けました。そしてもう一度繰り返しました。どうしたの？すいません。なんだか気分が悪くて。葛城先生は僕の言葉を受けて覗き込むように顔を近づけてきました。頭痛もするんです。へえ、そんなに気分が悪い風には見えないけれど。まるで仮病だと見透かされているようです。保健室には数名の先生がいます。ただ全員が揃っていることはあまりありません。持ち回りで当番しているのでしょうか。その中で最も人気が高いのが葛城先生です。と言っても男子生徒ばかりですが、やはり整った目鼻立ち、凛とした態度、どこか上から目線ながら患者にテキパキと対応するその姿勢に憧れて恋心を抱く生徒も少なくないようです。僕はご想像にお任せします。それもあってわざわざ仮病を装い保健室に入り浸る生徒もいるという噂です。仮病じゃありません。本当に気分が悪いんです。確かにその言葉に嘘はありません。あの変な手紙をもらってから気分が優れないのは事実ですから。何も仮病だなんて言ってないでしょ。それに初めて見る顔ね。保健室は初めて。はい。あ、そう。じゃあ横になって一次元様子を見て教室に戻りなさい。一次元じゃ治らないと思います。できれば今日一日横になっていてもいいですか。僕がそう言うと、先生はまじまじと僕の顔を見て短いため息をつきました。あのね、保健室は休憩所じゃないのよ。それにそんなに気分が悪いんだったら家に帰った方がいいし、一人で帰れないのであれば電話してお母さんに迎えに来てもらいなさい。あ、まずいことを言ってしまった。確かにそうだ。一日中保健室にいたいなんて疑われるに決まっている。自ら仮病だと白状しているようなものだ。困ったな。葛城先生が僕のことを怪しんでいる。ここは。僕は黙って着ている服を脱ぎ始めた。案の定葛城先生はその様子を見てポカンと呆けている。今のうちに全部脱いでしまえ。下着になると僕はさっさとベッドに潜り込んだ。服を脱ぎベッドに潜り込んでしまえばさすがに先生も出ていけとは言えまい。何そのやり方。こうして放課後までやり過ごす。そしてこのベッドの中からやってくる誰かを静かに見ていてやる。しかし僕の考えは甘かった。ちょっと。そう言うが早いか、先生は僕が被っていた布団を一気に剥ぎ取った。そして、ものすごい目つきで僕のことを凝視している。そうだ、葛城先生は怒らせるととても怖い人という噂だった。これはやりすぎてしまったか。あまりことが大きくならないうちに謝って退散した方が良さそうだ。そうさ、一旦引き返して対策を練ればいい。それがいい。そうしよう。すいませんでした。めちゃめちゃダサい。今下着姿なんだもんね。しかもね。僕はベッドから起き上がると素直に頭を下げた。しかし、葛城先生は顔をこわばらせたまま、僕を許してくれそうにない。あなた名前は？まずいな。親呼び出しだろうか。まさかこんなことになるなんて。いっそのこと事情を話して泣きつこうか。それともいきなり先生に抱きつくとか。いや、それでは僕の命が危ない。ねえ、名前は？坂上周一です。もはや言い訳はできまい。僕は素直に名前を告げて、もう一度頭を下げた。すると先生は、突然思いもよらなかった言葉をぶつけてきた。ねえ、坂上くん。あなた、誰かの恨みを買った？え？あまりの思いがけない言葉に、
僕は首をかしげるしかなかった。あなたの背中、わかってないの？そういう先生の顔は、言葉では言い表せないような複雑な表情だった。ただその表情は、僕の不安をかきたてるには十分だった。僕の背中ですか？僕の背中に何かあるのか？別に痛くも痒くもないし、背中なんてほとんど見ることもないから気がつかなかったけれど、傷でもあるのだろうか。見てごらんなさい。そう言って、先生は僕の背中を鏡に映し見せてくれた。あ、ひい。めっちゃ顔ある。めちゃめちゃに顔ある。人の顔だ。僕の背中に、何やら恐怖に歪んだ人の顔が浮かんでいる。なんだこれは。こんなものいつの間にできたんだ。その顔は、どうやら身に覚えがなさそうね。これ、多分呪いだと思う。あなたは何か思い当たることはない。そんなこと言われても、思い当たることは何もない。鳴神学園附属病院ならこういうことに詳しいはずよ。すぐにでも行った方がいいと思うわ。とても、寝て治るものじゃないから。どうする？先生に病院を紹介してもらう。こういう時は元木さんに相談だ。あ、元木さんなら、さなえちゃんなら、なんやかんややってくれそう。今度はもう縁がある人に頼むのがやっぱね、信頼的にもあるんで、元木さんに相談しましょう。呪い。もし本当に僕が呪われてるとしたら、誰にかけられた？いや、犯人探しよりもまずは呪いを解かなくては。どうする？紹介状を書こうか。いえ、結構です。自分で何とかします。僕の言葉を意外そうな表情で受け止めていたが、先生はすぐに笑顔になった。そう。だったら無理に病院を紹介しても仕方ないわね。でも無理は禁物よ。いつでも相談にいらっしゃい。はい、ありがとうございます。僕は丁寧に会釈すると保健室を後にした。僕が行くべきは、そう、元木さんのところだ。元木さなえさん。彼女は同級生で特殊能力の持ち主だ。何でも名高い霊能力者の家系で、代々特殊な能力を受け継いでいるそうだ。その中でも元木さんは指折りの実力者で、高校生ながらも何度も霊的な事件を解決しているらしい。もっとも、かなり天然が入っているというか、言動が定まらないというか、付き合いづらい面もある。特に、霊が見えるのでみんなが恐れて避けているのは認めざるを得ない。それでも、この手の事件にはこれほど心強い者はいない。確か元木さんは一年 G 組。タイミングよく一次元目が終わった。元木さんの教室へ急ごう。すいません。元木さなえさんはいますか？ G 組の教室で、元木さんの姿を探した。あれ？坂上くんじゃん。どうしたの？ひょっとしてさなえちゃんと付き合う気になったのかな？キャー。彼女の名前は福沢さん。あっけらかんと明るくて、元気だけれど、結構ストレートな言葉を刃物のように投げてくるので、ちょっと怖い。あ、福沢さん、そんな、茶化さないでよ。それで元木さんの姿が見えないけれど、どこにいるのかな？あ、今日は休み。え、どうしたの？風邪とか？さあ、私もそこまでは知らないし。ねえねえ、心配だったらさなえちゃんの家までお見舞いに行ってあげなよ。坂上くんが行ったら、きっと喜ぶよ。くふふふ。そうか、休みなのか。でも彼女だからこそ相談できる話だ。彼女の家まで行って相談した方がいいのだろうか。どうしたの？怖い顔しちゃって。何か悩み事？やっぱ恋の悩み？そっか、恋の悩みか。よければ私が相談に乗ろうか。いや、恋の悩みじゃないから。ありがとう、福沢さん。福沢さんに捕まって話し込んだら、なんだかややこしい話になりそうだ。僕は急いで立ち去ることにした。あ、そうだ。荒井さんがね、坂上くんのこと探してたよ。え、荒井さんって、2年の荒井翔二さん？そうだよ。何でも坂上くんの命に関わる大事な話なんだって。僕の命に関わる？どういうことなの？そんなに怖い顔しないでよ。私もよくわからないし、気になるなら直接聞いた方がいいよ。もしかして、荒井さんが何か知ってる？どうすればいい？1、ここは荒井さんに会いに行こう。福田さん何か隠していそうだ。やっぱり放課後に保健室へ行こう。まあそこまで言うなら荒井さんがね、そんな変な嘘をつく人には思えないんで、荒井さんに会いに行きましょう。荒井さんはどこにいるのかな？僕は荒井さんを探すことにしました。
博識の新井さんが僕の命に関わることで探していると言われたら、背中の妙なあざと関わりがあるに違いありませんから。さあ、教室じゃないかな。行ってみたら？そっけない福沢さんの答えに軽く会釈し、僕は一年10組を後にしました。これも、なんか、不思議な怪しさがありますね。二次元目が始まり、僕は教室に戻りました。次の休み時間に新井さんを訪ねるようにしよう。まだ今日は始まったばかりだ。僕の秘密を知っているという手紙の差出人は、おそらく背中のことで話があるのだろう。それが何を意味するのか、差出人が敵なのか味方なのか何もわからない。できる限り、僕も手を打って挑みたい。だとしたらやはり新井さんだ。二次元目が終わり、僕は急いで新井さんの教室に向かった。新井さんがいるのは2年 B 組。すいません、新井さんはいますか？どうしたの？なんかよ。新井さんは？だから何のよ。人には話せない内緒の用件なの？誰だこの人。まさかまた新井さんも学校を休んでいるとか言うんじゃないだろうな。なんかめんどくさそうな人だな。1年の坂上修一と言います。新井さんが僕を探しているというので来ました。嘘はついていない。ただし僕の命に関わるという部分は話さなかった。すると、彼はまるで僕を寝踏みするかのように覗き込んだ。そう、新井くんが君を呼んだのか。僕ね、中村明久って言うんだ。新井くんの親友さ。彼はね、今日は朝から視聴覚室にいるよ。先生から特別に許可をもらってね。視聴覚室ですか。ああ、そうさ。うちの英検は知ってるだろ。未来の名監督として期待されている時田くんが立ち上げた映画研究会出た。主女作ながら去年の文化祭で大評判となったミイラ人間と美女に続く第2弾の完成が近いんだ。それでその編集を手伝うために新井くんは視聴覚室に行っているわけさ。おそらく今日一日はかかるだろうな。本当は僕が誘われたので手伝いたいんだけれど、授業も大事だからね。ここは新井くんに譲ったんだ。ありがとうございます。視聴覚室ですね。あ、中村が行けなくて残念がっていたと伝えておいてくれよ。頼んだよ、坂上くん。はい、それでは失礼します。僕は一礼し、2年 B 組を後にした。視聴覚室か。授業を休んでまで10制作映画の編集を許可されるなんて、よほどの才能なのだろうか。野球部が授業を休んで大会に出場するようなものなのかな。新聞部には関係のない話だけれど。それでも、それほど期待されている監督なら、今度の学校新聞で取材してみようかな。面白そうだし。おっと、B 組で手間取っているうちに休み時間が終わってしまった。中村さんの話では、一日視聴覚室にいると言っていたし、次の休み時間に行っても間に合うだろう。僕は一旦教室に戻ることにした。なかなか会えないですね。三次元目が終わり、僕は視聴覚室へと急いだ。視聴覚室に鍵がかかっていなかった。失礼します。そう言いドアを開ける。中はとても広い。数百名が一度に入れるほどの広さ、相当広いですね。ちょっとした映画館よりも大きいだろう。思いのほか中は暗かった。電気をつけないのだろうか。あ、そうか。映画の編集作業をしていると言っていたっけ。その手の知識は明るくないけれど、薄暗い部屋でやるのが常識なのだろう。この視聴覚室に編集機材を持ち込んで作業をしているのだろうか。だったら電気をつけない方がいい。すいません。1年の坂上修一です。新井さんを探しているのですが。声をかけるのは邪魔になるかもしれない。僕はできる限り小さな声で呼びかけた。しかし返事はない。おかしい。静かすぎる。本当に誰もいないようだ。編集作業をしているのならば、それなりに音がしてもおかしくない。なのに無音。まるで音が聞こえない。誰かいませんか？僕は薄暗い部屋の中、音を立てないようにゆっくりと歩いた。すると、視聴覚室の一角に、うっすらと明かりが灯っている。あそこだ。あそこで作業をしているのだ。近づくと、確かにそれは人影だった。しかし様子がおかしい。床に小さなアルコールランプが置かれ、その明かりに照らし出されていたのは、椅子に座った一人の男子生徒の姿だった。え、うわ、
僕は思わず顔を上げて飛びのいた。なんだこれは。誰かが顔に袋をかぶせられて椅子に座っている。いや、座らされている。まるで動かない。死んでいるのか。それにあの袋はなんだ。まるで人の顔が描かれているようだけれど、あれは誰だ。どうする。とりあえず助けよう。これは罠だ。黙って様子を見よう。なぜかあれに呼ばれている気がするなぜかあれに呼ばれている気がする。ちょっと宮感ありますけど、あれに呼ばれている感じがします。どうするべきか思案していると、不思議な気分に襲われた。なんと表現すればいいのだろうか。彼に呼ばれているのだ。声に出して呼ばれているわけじゃない。直接頭の中に響いてくるというか、妄想の話もしかして君の脳に直接届いてる。まるで僕の中に彼がいて話しかけられているような感覚。体の内側から耳元で囁かれる。そんなありえない違和感が僕の全身を包み込む。彼が僕を呼んでいる。僕がその声に逆らえないのか、もしくは無意識のものなのか、それともすでに支配されてしまっているのか。彼の姿がどんどん近づいてくる。そう、僕は彼に向かって一歩、また一歩と足を踏み出しているのだ。なぜだろう、彼に近づかなければならない。彼の元に行かねばならない。淡く弱いランプの明かりを頼りに、僕は彼の足元までたどり着いた。そして、声に言われるがまま、頭にかぶせられた袋に触れてみる。これは布？いや、俗に言う麻袋というやつじゃないか。通気性はいいから、息はできるはずだ。ということは彼は生きている。しかし、麻袋が外れないようにしっかりと幾重にも首に巻きつけられたロープ。これはかなりきつそうだ。袋をかぶせられての窒息死ではなく、首を絞められての絞殺という可能性はあり得る。現に、彼はピクリとも動かない。僕は、頭の中をじんわりと侵食していくその声に従った。殺せ。そう、僕はこの男を殺さなければならない。ということは彼はまだ生きている。だから静かに楽にしてあげなければいけない。これは僕の意志なのか。違う、彼の意志だ。いや、本当に彼の意志だろうか。僕の中に忍び込み、ボソボソと話しかけるこの声の主は本当に彼なのだろうか。そもそも僕はなぜ彼に呼ばれていると思ったのだろう。そう思いながらも、僕の両手は彼の首にゆっくりと伸びていった。ダメだ、逆らえない。僕は何をしている。縛られている彼の首に両手を回し、ゆっくりと力を込める。粗いロープのチリチリとしたトゲが僕の手のひらに食い込む。その痛みが不思議な快感に思え、僕の全身に広がっていく。締める手に力がこもるほど、僕の全身が高揚感で満たされていく。すると、あることに違和感を覚えた。彼は全く抵抗しないのだ。抵抗どころか、苦しみもがくこともしない。まるで最初から死んでいるように。すでに死んでいるのか。いや違う、硬い、硬いのだ。僕がどんなに締める指に力を込めようとも、反動が全くない。人の肌の柔らかい感触がない。弾力を感じない首。まるで木材を締め上げているような感覚。まさかこれは人形？僕は男子学生の制服を着させられた人形の首を締めて、甲骨に浸っているというのか。確かめるべきだ。今すぐこの麻袋を剥ぎ取って、その中身を確認しなければ。しかし僕の指は、その思いに反して彼の首を締め続ける。そして同時に、僕の全身に言い知れぬ喜びが広がっていく。その力強いエネルギーは、彼の体の中から僕の指を通じて流れ込んでくるようだ。僕の魂はどこかへ飛んでいってしまいそうだ。それほど味わったことのない喜びの感情が僕を包み込む。なんだ、どうした。今の悲鳴は何だ。彼が発しているのか。いや違う、僕だ。僕の中から聞こえる。いや怖いこの声怖い。違う、僕の中じゃない。僕の体から、僕の背中から聞こえてくる。あいつだ、あの顔だ。僕の背中に張り付いたあの顔のようなあざ。あいつが悲鳴を上げている。僕は自分の中で何かを理解した。そしこの麻袋をかぶった彼の首を締め上げることは、僕を解放する。そして感じる幸福の感情。僕はさらに指に力を込めた。全身のありったけの力を10本の指に集中させる。何かが僕の限界に達した。そして超えた。まるで膨らみすぎた風船が一瞬にして弾けるような感覚。
僕の心臓が弾けてしまったような感覚。どっと押し寄せる倦怠感。もはや立っていられぬほどの疲労とめまいを感じ、僕はその場に倒れ込んだ。意識が消えていく。え？